チウトキャス、鹿児島子育て県議会、毎日ウトキャス始まるよ。しまった。毎日ウトキャス、プッシュ送信にならなかったかもしれません。あ、できてるかもしれない。皆様こんばんは。鹿児島県議会議員のウト恵子と申します。わあ、もう11時49分になってしまいました。時刻は11時49分でございます。本日は3月の24日日曜日。石田さんこんばんは、ありがとうございます。24日日曜日、合ってるな。あ、まーちゃんさんこんばんは。まーちゃんさんはもうすっかり、ま、松直さんになってしまったんですね。あら、じゃあ松直さんこんばんはって言わないと。そうなんですよ、松島さんごめんなさい。こんばんは、ありがとうございます。今松島さんからの、昨日のコメントを読み返してて、はっ、 CDR の再生まだしてないって思ったところでした。申し訳ありません。ちょっとあとで事務所に取りに、あ、もうそうか、事務所に取りに行って明日車の中で再生してみようかなと思います。そもそもあれだな、その CDR を早くさよこさんに渡さないといけないな。 S さんこんばんは、ありがとうございます。私はさよこさんに、あ、それこそは、それは明日渡せるな。レオナさんお疲れ様です。雨の中の活動でしたかね。お疲れ様でした。 S さん、昨日私ツイキャスできなかったんですよ。もう気づいた、何だったっけ、なんでだったっけ、気づいたらもう1時になってて、もうできないって思って、そこから、はい。あ、マサヤさんこんばんは、ありがとうございます。雨ひどかったですね。ちなみに松直は本名の一部です。ほー、なんと、なんだかこうあれですね、正しいお名前みたいな感じですね。あ、しまった、熊本県知事選挙、今日だったか。うそ、お疲れ様でした。森本さん、ゆみねこと、あ、もうおとといになっちゃった、昨日じゃない、昨日はありがとうございました、こちらこそ。ということで、今日は熊本県知事選の投開票日だったんですね。お疲れ様でした。無念の結果ということで、ちょっと今結果を置いてなかったんですけれども、そうでしたか。ゆみねえは、ゆみねえはじゃない、今日のメインテーマの、女性お話し会に昨日はですね、ゆみねえが来てくださいました。ありがとうございます。松島さん、ジャケットと中に封入する握手券とミニライブ券と生写真もお願いします。え、待って。全部手書きでいいの？それ。ミニライブ券と生写真って何？うちの息子の生写真？なんだっけ？握手券。森本さん、声ありがとうございます。熊本県知事選挙は自民党推薦の木村さんが当選。投票率は何パーセントぐらいだったんですかね。というか、さっきそんな記事を読んでいて、投票率が下がると、結局自民党さんに有利になるのが鹿児島市議選にも響くんじゃないか。あ、南日本新聞の記事だ。それで、ちょっとこうね、この自民党さんのこの裏金問題で、やはりもうかなり政治不信、政治離れに拍車がかかっているんじゃないかっていうところなんですけれども、今日保険医協会さんが主催をした、講演会および懇親会にお邪魔をいたしまして、でその講演会になんと小林節先生が、講演をされて、くださってですね、その中で、そうそう、さすがに自民党政治がひどすぎるっていうことでですね、お話を聞くよっていうことを、川内博さんがお話をですねしてくださったんですけれども、小林節さんの講演会の後の懇親会でそういうお話があったんですけれども、
それが政治離れ、政治不信での投票率の低下につながった、まずいですねっていう、そうなんです。それで投票しなかったら逆に裏金議員を利するのに、と松島さんおっしゃる通りで、ということは、ピコンピコンさんが生写真に乗ってきちゃった。ありがとうございます。松永さん、自民党の裏金問題で、タレントの清水ミチコが作った替え歌が YouTube でバズってる。あ、そうなんですか。私、清水ミチコさんの、何ですっけ、パ、な、な、あの、モノマネ能力ってすごいなと思ってて、なんかドリカム風なんとかみたいな演奏を即興でされるじゃないですか。あれ見て感動したことがあるんですけど、そんな動画が今あるんですね。ましさやすさん、他の方もコメントされてますが、熊本県知事選は裏金問題よりも熊本県政の評価の方が優先されたそうですね。こればかりは仕方ないかと、熊本県知事といえば鹿児島県知事も今ちょっと私の周りで賑やかになってきております。今年の市議選も30から37%だと思います。ああ、なるほど、なるほど。こんばんは。そうですね。木村さんという方が、木村何さんかな？木村さん。ちょっとここの情報ではわからなかった。木村さんが、前副知事さんとして自民党の推薦を受けて当選なさったと。なるほど。ということは、熊本県民の皆さんは、この今の県、熊本県政に、ある程度の評価をされていらっしゃると。木村圭さん、高志さんかな。生写真はランダム封入されているから10万円ぐらいまとめ買いしないといけない。なるほどな。これはもうパッケージングは松島さんにお任せすることにしよう。あ、辰巳さん、こんばんは。ありがとうございます。それで S さんが鹿児島の前回の市議選は33%、投票日前日に全国に緊急事態宣言。そんなでしたっけ？確かにですね、前回の、鹿児島市議選はですね、マスクをして、挑んだ記憶が非常に強いです。はい。待って。S さんの浦島県政は失政もなかったから仕方ないと思います。えのこれか。これ、椛島さんって読むんで合ってるんですか、森本さん。投票率49.6%。前回比4.6%上がった。すごいですね。半分投票に行ってらっしゃる。半分ですごいって言っちゃう自分がもうかなり悲しい感じもありますね。これは負けましたっていうのは県知事選の話ですね。ということで、ちなみにその CD のジャケットだ、誰が買う？誰が書く？誰が書きます？昨日のコメントにお返しで、おとといのコメントにお返しできなかったんですけど、あれは民生機なんですよっていうのは何の話なんですか？それから何でしたっけ？あ、でしたでした。そうそう。S さんが去年の今頃の心境ってどんな感じでしたかっていうコメントくださってたんですけれども、もう、思い出せないけれども、今よりは楽だった気がいたします。なんかこんなこと言うとあれなんですけど、こうゴールが決まってるし、がむしゃらにやるだけだったので、はい。でももう私は31日が告示でしたから、そうですね、もう日がないなっていうのがありましたね。焦りはあったのかな。カバちゃん。カバちゃんか。森本さんが CDR 買います、買いますですってるようなさん、やったね。木村隆さん。副知事といえば、ありがとうございます。教えてくださって読み方。S さん。副知事といえば、前回の鹿児島県知事選、伊藤さんが仮に一本化されてたら、
塩田さんが副知事になってたんですね。あ、そんな協定ありました。協定じゃなくて、協定案っていうのかな。あったんですかね。伊藤さんはもう今回は出られないみたいな感じなんですかね。そしてね、樺島郁夫知事です。ありがとうございます。S さん、鹿児島県知事選も熊本県知事選の投票率は下回りますよ、確実とのこと。そうですか、S さん。どうですか、女性県知事の登場になるかもしれないみたいな感じで盛り上がったりしませんでしょうか。ピコンピコンさん、昔ウィンク。ウィンクってなんか懐かしいですね。ウィンクって言いましたね。2人のピンクの可愛いワンピース着てる人たちですっけ？なんか、いらっしゃいましたね。もれなく、おまけでパナソニックのミニコンポがおまけについてきたことを思い出しました。ちなみに CD は8万円。ごめんなさい。CD が8万円でパナソニックのミニコンポがおまけについてくるってすごくないですか？全然意味がわからないんですけど。まー、あ、ちゃんさん、こんばんは。情報ありがとうございます。熊本県の元副知事で維新の参議院議員の小野さんも樺島さんの東大芸大の教え子ですね。樺島さんって方は東大の先生でいらっしゃったんですか？すごいですね。アルバムのタイトルは勝手に、長谷小夜子デビューアルバム「命と暮らしに寄り添う」と iTunes に書いてしまいましたけど、よかったんですか？全然大丈夫です。ありがとうございます。めっちゃウケる。小夜子さんのデビューアルバムにあったんですね。いい感じじゃないですか。私も樺島さんが県知事の時に熊本にいたので分かりますが、頑張っていた印象はあります。あとは TSMC の件でも高く評価されている。ああ、なるほどですね。この間お会いした高校の先輩も、鹿児島はもう熊本に完全に負けた、鹿児島県はもう終わりだ、熊本を見てみろ、熊本はすごいぞっておっしゃってましたね。ただ一方で TSMC が、まあ、どう誘致した、まあ、理由というか、その人件費の安さであるですとか、きれいな水が確実に、まあ、その失われてしまうであろうという、なんですかね、企業誘致による弊害を訴える方もまあいらっしゃるし、私としてはもろ手を挙げてきて TSMC が羨ましいなとは、私は実は本当は思っていないんですよね。そしてですね、実は塩田知事も、もうこれからは企業誘致の時代じゃないんですよっていうのはですね、彼自身がおっしゃってたことなんですよ。だから鹿児島企業誘致にも一応力を入れる方向で今回の予算組もしてるんですけれども、塩田知事自身は多分公約でそれを前面になんか大企業の誘致みたいなことはですね、されないんじゃないかな。なんかでも、鹿児島の先輩は、3000円時給がもらえるんだぞ、熊本は。鹿児島の1000円の時給に誰が来ると思うんですかってめっちゃ怒ってらっしゃいまして。なんかやっぱりあれですね、経済というものの見方で言うと、私はそれはできないなということをちょっとすごく、まあ、ショッキングな、ご意見というか、まああのまあ、そ、その、なんていうんですかね、まあ、あの、アリス、あ、な、なんていうんですかね、会社を経営されていらっしゃる方からの、ご指導だったんですけれども、まあ、すごく鹿児島県議員たちが、まあ、生ぬるくて、もっとしっかり勉強しなさいというようなですね、激励をいただいたんですけれども、本当におっしゃる通りだなと思う反面、勉強しなさい、勉強不足ということがですね、思う反面、その経済成長だけを考えるわけにはやはりいかないなと、私はそこを重点、でもこれ甘えなのかな。
その高速道路をバーンと作ってと、福岡と一直線につなげてと、大企業を誘致してというようなことを、はい、おっしゃっておりましたけれども、3年後になると議席を守る辛さもありますよね。そうですね、本当に。もうだからね、今から頑張らないといけない。でもその前に3年後の話じゃないんだ。あと2週間後の市議選だ。ですです。ですです。小野泰輔嫌い。あれ、熊本もですですって言うのかな？言うんですね。待って待って、今、小野さんって何の話してたっけ？小野さんって今出てきましたよね。小野さん、小野さん、小野さん、小野さん。大変だ。もう頭が働いていない。あ、この人か。読んじゃった。じゃ、これ以上はもう読まない。大変大変。塩田さんが前回県知事選の時、演説で言ってました。笑いとのこと。え、本当ですか？普通の人はパナソニックのミニコンプのおまけが CD だけど、ウィンクのファンにとってミニコンプがおまけだな。ピコンピコンさん。さすが先生。一昨日の発言で訂正があります。メーデーで話せたら良いと、言えたら良いと言っていましたが、私、極度の人見知りなので声かけられなかったらごめんなさい。S さん、じゃあ私がお声掛けするので、分かるものを身につけていただけますか？ワッペンとか、熊のワッペンとか、どうですか？キリンさんのワッペンとか、どうですか？うちの息子がきっと気づきます。あ、キリンさんっていうので、あ、ケイタンダンさん、ありがとうございます。お疲れ様です。そうなんですよ、松島さん。撤退した後のリスクもありますよね。はい、やっぱりその一つの企業の誘致に全幅、振り幅乗っけちゃうのはやっぱり怖いですし、大企業を誘致するということがですね、やはり全面的にいいなと私はちょっと思えない。ってことで、S さん、その塩田知事のご発言っていうのは、その企業誘致の話なんですか？あ、そっか、ウィンクって相田翔子さんなんだ。なるほど。弁護士で元衆議院議員の相沢英明さん、過去個人の次男さんと結婚。そうなんですね。TMSC のお話ありがとうございます。旅人さん乗っかってくださって。そうなんです。半導体工場で PFOS が地下水汚染されるのではないかと言われてますね、とのこと。はい、やはり熊本は水俣病のこともありましたし、それから、そうですね。はい、この間、熊本の新聞記者さんと話していて、やっぱりそういった汚染、水がきれい、まあ、結局ですね、どこまでこう言っていいかわからないけど、やはり環境破壊が前提になって、のリスクがあるということについては、まあ、しっかり評価をしないといけないな。半導体なので、きれいな水を大量に使うってことが大前提ですからね。そして、きれいな水を大量に使う、その水がきれいなままで終わるわけはないということなんですよね。はい。ピコピコンさん、半導体工場の誘致の絶対条件は、あ、同じ話してた。よかった。ありがとうございます。これが正しい情報ですよ。今の私の話はあれですよ。評価。きれいな水と安い電気代が確保。あ、そうなんですよ。安い電気代ですね。だからそうなんですよ。結局、安い電気代っていうのは、九州電力で原発が稼働させることが、ありきなのでですね、そういうことを考えたときに、安い電気代ときれいな水があるから、うちお得ですよっていうのは、ちょっとこう、違うんじゃないのかなというふうに思うんです。鹿児島はいずれも熊本に比べるとハンデがあるそうです。バイ新聞報道。あ、
なるほどですね。はい。もう本当そう、そう、おっしゃる通り、そうか。そうそう、安い電気です。はい。ですよね。おっしゃる通りだと思います。ということで、その先輩にですね、ちょっとこう、まあ、なるほどですね、とは申し上げたものの、ちょっとこう、じゃあ、鹿児島も同じ道をたどるのかと言われると、私はそうじゃないじゃないのかなというふうに考える次第でございます。ケナタさん、こんばんは。ありがとうございます。あ、森本さんも同じコメントをくださっているよう、TSMC に関しての懸念はその通りですね。僕は関連情報をあまり追っていないんですが、天草県みたいなものなので、どうも県民意識に乏しい。なんか、天草はなんかちょっと熊本県じゃないみたいなこと、この間もおっしゃってましたよね。さて問題です。九州の一期の知事の県、どこの県があるでしょう？塩田知事しかわかりません。2期目もずっと通す。私のことですか？もし私のことだったら、どうぞよろしくお願いします。めっちゃありがとうございます。松島さんからの、松島さんからですね、昨日ですね、皆さん、あれ？私、昨日ツイキャスできなかったから、で、昨日松島さんから、ですね、皆さん、ありがたいことにですね、とうとう永谷小夜子のですね、音響機材が届きまして、あれ言っていいかな？これ言ってよかったのかな？お仕事として、ちょっとご協力をいただきまして、もし言っていいことがあったら、コメントください。言っちゃいけない、いや、でもいいでしょ。アイオンのですね、サウンドス、ん？アイオンの、スピーカーを導入いたしまして、かつ、なんじゃ、マイクはいるだろう。すごいですよね。やはり私たち政治家、そして市民活動家はですね、トラメガがないと外宣はできないと思っているところを、概念をガラッと崩されまして、アメリカの皆さんがコストコに売っている、屋外でキャンプなんかをする時のカラオケ用の、まあ、エンタメ用の、自宅で楽しむエンタメ用の、スピーカーを、アンプっていうんですかね、アンプをコストコでアメリカでは売ってるんですね。それがですね、アイオンという機種で、出てこない名ローランドの、アンプの3分の1のお値段で入手できますよということでですね、松島さんが本当にいろいろもご親切にプレゼンをくださってですね、それをとうとう導入できた次第でございまして、昨日のうちに動作確認をするようにと、言われておったんですけれども、アイオンが電源が入って、Bluetooth がつながって、私の携帯から YouTube が流れるところまで確認できましたが、それ以外のことはまだできてません。申し訳ありません。でも、無事にできるんじゃないかな。ちょっと、はい、今度永谷さんの、まあ、凱旋をお試しでやってみようという話があるので、それまでにはちょっと、徳田さんのご協力を得て。なんだっけ、島根の知事が木村さんの上に入った。正也さん、誘致自体は素直に評価できますが、地下水のことに関しては私も懸念を感じています。地下水を過剰に汲み上げると地盤沈下などのリスクもある。なるほど。森本さん、熊本もですですっておっしゃるんですね。実は僕はあまり言わない。ちょっとイントネーションが鹿児島とは違う。そうなんですね。私たち鹿児島人は、ですですって言います。3割以上頼ったらダメ。商売の鉄則。どういう意味？どういうこと？私がってこと？オレンジレンジパッチならあります。どういうこと？話の流れが分かんなくなってきた。オレンジレンジパッチ。児童虐待防止ならあります。ティオナさん、さすが地下水の件ご存知。
日本人は水の大切さを理解していないとのコメントで、さつみさんありがとうございます。ははは、熊本は地下水が豊富。なるほどですね。天草どっちからどっからも遠いんだもん。だって記載テストしまくっていただいてありがとうございます。だってごめんなさい徳田さん。そうなんですね。九州はほとんど1期目の知事さん。なるほど。長崎、福岡、熊本、鹿児島、大分。逆に2期目やってるのが、宮崎と佐賀と、ぐらいってこと？圭介さん、こんばんは。ありがとうございます。雨。カナダは雨が降りまくって、てるそうですが、雨の中暮らしをどうするのかのワークショップを開催したとのこと。面白そうなワークショップ。ちなみに僕は頭が痛くて部屋の片隅でうずくまってました。わー、大変かわいそうに。お疲れ様です。偏頭痛でね、気圧の問題で体調悪くなりますよね。私も雨は結構すぐ頭痛が来るので苦手です。キャスターとかアームとかに変えときましたから。どういうこと、どういうことですか。あれですよ、あのね、そのアイオンのスピーカーってですね、あのコロコロがついてるんですよ。持ち運びしやすいように。すごいですよね。業務連絡です。隅っこ暮らしだと思って買ったら、ふんわり寝転んだったというものを入手しました。今週お送りします。わ、ピコンピコンさん、なんと私の息子への誕生日プレゼントをご用意くださったんで、皆さんにリクエストしてるわけじゃありませんから。本当に、本当です。これ本当に。ピコンピコンさん、ありがとうございます。無事に息子も2歳の誕生日を迎えられそうで、実は去年はですね、1歳になるまでに受けなきゃいけない予防接種を私がずっと受けさせてあげられてなくて、予防接種への懸念というのもあるので、なんかどうしよう、受けさせるか悩む、どうしよう、でも保育園に入れるなら受けさせないといけない、でも親の都合で、なんか息子に、なあ、注射を受けさせるっていうのもエゴだよな、って思ってたらですね、なんと誕生日の1日前に、私ではない、私の友人が予防接種に連れて行ってくれるという最低なことを私は、しでかしまして、ちょっとそれは痛い思い出でございます。あ、痛い思い出といえばですね、今日私息子を初めて髪切りに連れて行ったんですよ。もう2歳になろうという息子の髪を今まで切ったことがないんかいというですね、お叱りが出てきそうなんですけど、あ、しまった、女性お話し会のお話がしたいのにもう12時16分だ。それで美容師さんが行きつけの、といっても1年以上ぶりに行ったんですけど、息子の髪を切ってくださいって言ったら、ファーストなんとかいいですか、捨てちゃってって言われたんで、あ、わー、よかったら持って帰りたいですって言ってですね、わざわざゴムで用意くださったのをティッシュにくるんで私に渡してくださったんですよ。で、私夕方荷物整理してたらポシェットの中からティッシュのクズが出てきて、あれ、なんでティッシュのクズがあるんだろうと思って捨てちゃったんですけど、さっきそれを思い出したら、それ息子の髪の毛入ってたんですよね。やっちまった。どこに捨てたかもう全く思い出せないから、もう諦める、いいんだ、目の前にいる息子が可愛いからいいんだ。はあ、ということで、天草はお笑いのロバートの秋山隆二のおじいさんの出身地。まんちゃんさん、すごいマニアックな情報ありがとうございます。いえいえ、日本ではそういうレジャー系が売れなくなってるので、あ、そうなんですね。海外で売れまくっている新製品がほとんど国内に入ってきていないという事情。なんか悲しいですね。はあ、3分の1はすごい。何の話でしたっけ。あ、ですです、S さん。徳田さんイコールケタタさんです。みません。あ、そうなんですね。秋山さんは天草の宣伝部長さんになってるんですね。鹿児島で言うとどなただろうな。企業に頼ったらダメっていうことですよ。企業城下町はやばい。あ、なるほどですね。3分の1っていうのはそういう話なんですね。ありがとうございます。ようやくわかった。あ、
なるほど、やった。そうですね、S さん。オレンジリボンマッチね。その時に、それでメイデーの時、私を見つけてください。おい、やっと。そうします。そうします。嬉しい。約束です。ありがとうございます。松島さん、ありがとうございます。アイアンの部品をですね、新品に交換してくださったんですか？大切に使わせていただきます。ありがとうございます。そしてですね、お手製の松島株式会社松島っていうのかな、わからないんですけど、あのお手製のですねカバーまでついててですね、ちょっとびっくりしてるところでございます。2機は沖縄だけ、佐賀長崎は3機になる。へえ、そうなんですね。ということで、ごめんなさい、ユミネ、せっかくの女性お話会、もう女性お話会のお話だけしておしまいにしよう。最近水俣のことを調べたり、坂口恭平さんや石牟礼美智子さんの読者で熊本の先進性について考えてましたけど、そうでもないのかと落胆。なるほど。熊本散髪デビュー、そうなんです、散髪しました。佐賀県知事4期、すごいね。ふんわり寝転ん、ありがとうございます。ということで、そうだからね、レオナさん、それでね、捨てちゃったの、筆の原料。熊本県は菊池市にハンセン病療養所の菊池、なんて読むんだろう、菊池系風炎、違うかな。宮崎も4期、すごいな。今回デモでお持ちしたキューブも海外のライバルメーカーの新製品だと Bluetooth とか入りまくって、海外にはライバル製品もちゃんとあるんだ。日本にはコストコのキューブしかないってことなんですか？そうなんですよ。引っ張って転がしまくりますの予定です。持ち上げはできません。はい。ということで、PFOS の件は映画ダークウォーターズで知りましたが、1リットルあたりのナノグラムという微量で規制されているのですが、日本が50ナノグラム以下で、今度アメリカは6ナノグラム以下を目指すとか、最近 WHO でも危険と認定されたと旅人さんのコメントにもかかわらず、沖縄で PFAS は非常に問題になっていて、その元がアメリカの基地だというふうに、言われておりますよね。本当に理解ができない。あれ？ごめんなさい、ちょっといろいろ飛ばしますね。あ、菊池は菊池って読むんだね。すみません、すみません。宮崎駿の描く自然は人を閉じ込めるデストピアだって言ってた。ああ、なるほど。それはちょっとわかる気がする。ピコンピコンさんも秘書でさ、違います、違います。ピコンピコンさんはですね、もういろいろ教えてくださる方です。円安のせいか、音響製品の値上がりが半端ない。エレクトロボイスのスピーカーとか数年前の倍くらいになってしまった。あ、でもなんかそういうことはですね、あれですよ、松島さんもおっしゃってらっしゃいました。菊池市の菊池系風炎と読むんですね。ハンセン病療養所ですね。ありがとうございます。あ、そうなんだ。今回、アイオンのスピーカーも新製品は日本に入ってきてません。あ、そうだ。って言えばなんか、あれなんですか、あの、松尾事務所にも何か機材を提供くださるんですか。松島さん、ありがとうございます。ということで、昨日はですね、レオナさんは出席、参加できなかったんですけれども、女性お話し会を開催いたしました。あ、もう33分だ。女性お話し会を開催いたしました。その前にですね、秘密基地の、ユミネとのんちゃんにお誘いをいただいて、鹿児島の西陵というところにある西郷団地、西郷団地というのはですね、あ、ちょっと待って、これ言ってダメか。あ、言っていいか。西郷団地って、学カフェの上野さんの、確かなんですけれど、学カフェの上野さんの おじい様が開発されたんじゃなかったかな。ちょっと聞いてみよう、後で。まあ、いや、西陵にある西郷団地というですね、住宅街があるんですけれども、そこにですね、鹿児島県の空き家改修プロジェクトで、
選ばれた鹿児島大学の、学生、院生さん、特任なんとかさん、研究生さんみたいな方がですね、26歳のすごくお若い方なんですけれども、が設計をした地域のための開かれた、まあ、居場所の、見学にお邪魔をいたしまして、その後、女性お話し会を開催させていただきました。ですね、そのセゴダンのよりどりっていう、間違ってたら読めない、よりどりで合ってましたっけ。そうなんです。ですね、ちょっと待ってね。そう、ちょっと待ってくださいね。よりどりのですね、お話で、そもそもその団地再生プロジェクトみたいなものをですね、鹿児島市が、企画をしておりまして、でそのセゴダンのプロジェクトと兄弟分のプロジェクトが魚見町、私が住んでいる魚見町でも魚見来というのがありまして、でそんなところでもシンパシーを感じて伺ったところだったんですけれども、そこで、あるお母さんと お話ができて、で、まあ、そのお母さんとお話ししたことですとか、その後に小学校6年生の女の子たちとちょっとお話しすることができてですね、ユミネがこのウトさんっていう人はね、みんなみたいな小学生とか の子どもの意見を偉い人に届けたいと思って政治家になった人だから、みんなの話をぜひ聞かせてあげてねっていう、すごいありがたい振りをしてくださって、でその中のお一人がですね、自分がどんなことでもいいんですかというふうに小学校6年生 方がおっしゃったので、学校で困ってることとか、お家で困ってること、お家のお父さんお母さんが困ってることでもいいし、お父さんお母さんのことで困ってることでもいいし、何でもいいです、何でもいいので、そういうことがあったら教えていただけたら、お役に立ちたい、立てることがあったらというふうに思いますって言ったらですね、ご自身のお話をしてくださった方がいらっしゃってですね、非常にユミネに感謝をした次第でございました。はい、なんかすごくすっごく素敵な場所でした。はい、で女性お話し会でもなんと魚見町在住の方がインスタグラムでですね、参加してみたいですということでメッセージをくださって、またこの方 もう本当に素晴らしいご活動ですとか志をお持ちの方で、一緒にこれから何かできていたらいいなというふうに、こう私の魚見町の事務所をですね、ちょっとこう子どもたちの居場所、それこそ瀬古団のよりどりさんみたいな素敵な場所では全然ないんですけれども、おしゃれな場所では全然ないんですけれども、子どもたちの居場所として開放できたらいいんじゃないですかねみたいな話をですねしたりですとか、はい、しました。そっか、S さんはケンタンタンさんが徳田さんってご存知なかったんですね。レオナさんはもう忙しいから今はお話し会どころじゃないでしょう。ゆっくりお茶を飲む時間もないですね。でもあともう少しだから頑張りましょうね。S さん、徳田さんって呼んで大丈夫なんですか？いいと思う。徳田さん最近顔出しもなんかもう慣れちゃって。いいの、映ってたけど。とか言ったらもういいです。とかっておっしゃってる。あはは。なるほど。宮崎県知事、鹿児島県知事、佐賀県知事の共通は高校、大学の同級生。すごいことだなと思うんですけれども、それは。ラサール東大の同級生が九州の知事3人っていうのは、すごいことだな、連携うまく取れたらすごく楽しそうと思う反面、やはりですね、同じような、社会で育ってきた人しかいない社会というか、人が、意思決定をする人社会っていうのは、私は非常に実はまずいと思うんですよね。なので
官僚ですとか、まあ、官僚がそれにすごくありき、まあ、あとはその県庁職員さんとかもそうなんですけど、皆さん、江南鶴丸、まあ、鹿児島の優秀な、自分の出身高校優秀って言っちゃったら恥ずかしい。そこそこも失礼か。まあ、同じような高校出て、同じような大学出て、大学出るのがもちろん当然で、4年生の大学出て、で、県庁しか知らないみたいな、まあ、中途の採用者もいらっしゃるんですけども、そういった社会で作られる政策っていうものが非常に危険だなと私は思うので、ちょっとそれもどうかなというふうに思いますよね。ケスケさんありがとうございます。私も、はい、86の購読してます。はい、すみません。ちゃんと読みます。申し訳ありません。25.5 センチのピンク色の、モンベルのゴアテックスの靴の話ですか？なんじゃらほい？ 86 に乗ってる上野さんの？あ、そうそう。ね、86、待って、モンベルのゴアテックスの靴の話は何の話かわからないんですけれども、29日は、はい、レイン会議があります。あ、レイン議会だった。があります。で、上野さんとですね、ウトキャスで、レオナさんとの3人対談をしましょうという話をですね、今してるところで、ちょっとまだ日程調整がついてないところ、あ、ユミネよりどりで合ってる。よかった。よりどりのホームページを貼ろう。コンタムさんありがとうございます。わ、もう30分だ。12時30分だ。私今日1時には寝ようと思ってたのに。すみません。ということで、そろそろ終わろうと思います。クワンタムさんがですね、早速ですね、クレアウィンフィルターさんのことでちょっとご手配をいただきました。ありがとうございました。ちょっとまだそこまでいけてないけど、というのも3月はですね、政治資金収支報告書を作らねばならぬ。そしてですね、明日私は10時半から防衛、九州防衛局の鹿児島事務所にですね、ちょっと乗り込んで、違う、殴り込みでもない、なんて言うんですか、ちょっと申し入れを、はい、してこようと思います。ちょっとその文章を今回私が作ったので、かなり不安も大きいんですけれども、まあ、川内先生に、まあ、これでいいと思うよって言っていただいたからいいんだろう。はい。各選挙事務所で天井型の正方形のエアコンがついているところがあったらお教えください。ありがとうございます。各選挙事務所では今のところ川内事務所を使うご予定のうかりさんぐらいかな。にぎさんの事務所私行ったことないんですよね。それで、向井さんの事務所はコンテナハウスなので普通のエアコンだと思うし、松尾さんの事務所はアパートの一室だから普通の、居住用エアコンですね。で、長谷さんのところはご自宅の一部を、事務所にするので、これも普通の居住用のエアコンだと思います。すみません。宇都さんはオレンジリボンバッジわかりますけ？なんだっけ、パープルリボンとかと一緒で、ああいうやつじゃないの？そのオレンジ色っていう認識で合ってる？そういえば、この間オレンジリボン、あ、わかります、S さん。この間、ですね、子ども家庭科の、児相の担当の方がオレンジリボンつけてらっしゃったからわかる。大丈夫。あれ？まーちゃんさん、菊池系風園は菊池という名のがつくけど、甲子市なんですね。ちなみに甲子市は甲子市で読めます。大丈夫です。ありがとうございます。長谷財布事務所。徳田さんだったんですか？あれ？ケータンタンさんが徳田さんって私の中でも当たり前かと思ってたけど、違うの？ま、そうそう。まあです。ありがとうございます。いや、もう、ゆみね、それはもう本当にもう、ありがたいことです。クラッカーのシーンね。あれ、クラッカーのシーンは結局上げなかったんだっけ？落ちちゃったんだっけ？ご存知なかったです。絡んだことないです。ケータン男性、男性の方ですか？ということで、ケータンさん、自己紹介お願いします。はい。レオナさん、ラサール出身で最も素敵なのは川内さん。ありがとうございます。秋丸先輩もラサール出身ですね。あと、ラサール出身で、この人って、鹿児島市長の下鶴高尾さんもラサールですし、元市長の森さんもラサールだし、伊藤知事もラサールだし、
ラサール多いですね。県議にラサールの方はいらっしゃらなかったような気がするけど、どうでもいいけど、うちの父もラサールです。いやー、ラサール同士でバチバチでしょう。だってピコピコさん、あんまり仲良しじゃない気がします。県知事と鹿児島市長とか読んじゃった、読み上げちゃった。 仲良しじゃないんですかね。日本は官僚だけでなく、自民党から共産党まで主要政党の幹部は大抵東大でですからね、とのこと。私ね、多様性を認めるっていう言葉も好きじゃないんですよ。話飛ぶんですけど。S さん、宇都さん名前出さないけど、江南出身の知事がみたいです。なるほどですね。岩重里子か、宇都恵子か、自分で名前言う。あと、江南の先輩。あ、柴田哲平さんのお父様も江南出身ですよ。弓ね、両親の喧嘩を見て泣きたいのはこっちだよ。我慢するのはいつも子供って、小6そうなんで、そういうことをおっしゃってくださいました。そういうことをね、教えてくださったことが嬉しかったですね。本当に私ね、思いました。子供たちってすごいな。大人って子供に許されて生きてるなってすごく思いました。もう46分だということで、もうおしまいです。ケータンタンさんがどっちか秘密。はい、会いに来てください。S さん、会いに来てください。会いに来てくださったらすぐわかるということで、防衛局申し入れ、ちょっと頑張っていきたいと思います。明日ね、柳さんと2人なんじゃないかっていう説もあってですね、ちょっと不安だけど。はい、エリート校出身ではなく、単に引きこもりから這い上がってきた人間なので、エリートのやつら生ぬるいという気分で生きてる。 素晴らしい、圭介さん。はい。ということ、殴り込み。殴り込み、つい言っちゃったからね。はい。ですね。圭介さん、本当に、賢いという言葉使うのおこがましいですが、本当に私、お話ししてて大変勉強になります。ありがたいです。そうですね。オレンジリボン、虐待防止オレンジジリボンということで、今流行りの全自動清掃タイプでなければ問題なくつけられるんですって。へえ、下鶴さんが昨日事務所に来られたらしい。すごいですね。レオの永谷さん、大注目されてらっしゃるじゃないですか。へえ、すごいすごい。そういえば、2つか3つ上の大学の先輩がラサール出身だったので、もしかしたら川内さんの同級生かもって。え、待って待って、川内さんってあれですよ、62歳ですよ、松島さん。え、私違う。え、アプティーバ、なんだ、足のサイズが25.5って、何の話や、これ、徳田さんに言ってるんだな、ということで、ということで、はい、申し入れキャスは難しい。あ、なるほど、なるほど。下鶴さん、全候補者に行った可能性高いです、とのことでした。あ、なるほど、なるほど。ですね、業務連絡ですけれども、レオナさん、大変心強いお言葉ではございますけども、一応、代表はもう市議選に注力して、集中してもらいましょうということだったので、お忙しいと思いますので、どうぞご無理なくということで、ちょっとごめんなさい、コメント全部読めなかったけども、終わります。はい、ということで、今日もお付き合いいただきまして、ありがとうございました。雨模様の土曜日、日曜日ということで、皆様、明日からの月曜日に備えて、ゆっくりされているところ、12時半までお付き合いいただきました。本当にありがとうございました。それでは、業務連絡といたしました。CDR を再生確認いたしまして、ちょっと皆様にご報告をしたいというふうに思います。はい。毎日フットキャス、また明日。ありがとうございました。しまった、ニコリさん聞いてくださってた。ありがとうございました。おやすみなさい。